大海原に住む巨大魚と一騎打ち。すんごい曲がり。強靭なタックルを武器に壮絶なファイトを繰り広げているのは、大物釣り師として名を馳せる高橋哲也さん。ビッグサイズを追い求め訪れているのは鹿児島県屋久島周辺の海域。ここには高橋さんが想像を超える何かがあると信じてやまないフィールドだ。トカラ列島っていうのが鹿児島県南の方の奄美大島の方からずっと北上して屋久島のちょっと南まであってですね、そこは水深が一気に浅いんですよ、周りが深くて。そうするとそういった場所にやっぱり海流が当たることによってプランクトンとかが舞い上がって小魚がよりその小魚を中型魚が食べて、さらに中型魚を追ってでっかいのが入ってくるんで、何があるだろうなというようなちょうどそういう位置なんですね。生きた小魚を餌にする泳がせ釣りで挑む。うわー、まだ引くわ。でかいでかい。よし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 、これはでかい。これ今まで釣ったやつの中で一番でかいだろ。九州本土の最南端佐多岬からおよそ60キロ南に位置する屋久島。他に類を見ない自然景観と生態系を有し、島の 20% ほどが世界自然遺産に登録されている神秘の島だ。高橋さんは暑さが厳しくなってきた7月下旬に訪れた。毎回毎回なんか来るたんびに大きい魚が運よく釣れてるので、こう40キロクラスがポンって必ず出るんですよ。今回もそれ以上の魚が釣れたらいいなと。釣りを翌日に控えた高橋さん、ホテルでタックル準備を行う。結構泳がせ釣りで使う糸が50号から80号とか太いので、船の上でこの仕掛けを結べる人がなかなか少ないと思うんでね、あらかじめ出発前に釣りに行く前に準備して何個か仕掛けを作っておくといいと思います。糸が太いから結びづらいんじゃなくて、海でやってるとやっぱ海水とか魚の触った手でやるとこれがしっかり押さえてられなかったり滑ったりするんで、10セットは張り替えますよ。こんな風にしてちょっと厚めのビニール袋に入れて、で今こっちに結んだのが30号ぐらいですね。でもうここぞとばかりもうでかい魚を狙わずちっちゃいのはいらないと思ったら、このワンランク上のでかい針40号、こういったのも45号とかっていうのも準備しておく。大物と対峙するので万全を期したい。そして迎えた釣り初日、島の北部にある港を訪れた。さあ船長出港ですけど、はい、今日の天気どんな感じです？今日の天気はちょっと風が強いですね。だいぶ吹いてます。どの辺まで行こうとしてるんですか？そうですね、口永良部まで。口永良部。はい。最近上がってるのはやっぱりカンパチとか。そうですね、泳がせだとカンパチが多いですね。本来なら夜明けとともに出船したかったが、早朝は風が強かったため港を離れたのは7時過ぎ。まずは生け餌にする室アジ釣りから。胴付きのサビキ仕掛けで狙う。釣り方自体は簡単。
船長が小魚の群れがいる水深を教えてくれるので、仕掛けの長さも考慮してその範囲の下まで下ろしたら巻き上げるだけ。そしてかからなかったら再び仕掛けを下ろす、その繰り返し。もし魚の群れがいるのにしばらくかからなければ仕掛けを下ろすスピード、巻き上げ方を変えるなど臨機応変に対応する。釣り上げた時重要なのは魚を弱らせないこと。直接魚に触れるとダメージを与えるので針外しを使う。その後も次々に室味をかけていく。サンキュー。室味が一番生き餌として確保しやすいんですね。これ違う業種になってくると取るのが難しい。でもちろん餌どんな餌でも構わないです。生きていれば室味が取れなかったらサバでもいいし、サバや室味こういった青物系の餌が取れなければ海底にいる笛吹き鯛とか体型の魚、これを餌にしてもいい。とにかく動いていれば比較的大きい魚っていうのは食べてくるんですね。生き餌の室味を確保して屋久島の西12キロほどにある口永良部島周辺で泳がせ釣りを開始する。船長にこのエリアの特徴を聞く。そうですね、火山列島の特有の地形で海底が非常に複雑なので、島がすごい近いんですけど 100m 以上落差で落ちてしまうので、結構それを好んで大型の回遊魚とかが多く存在している感じですね。高橋さん、今回縦と横2つの泳がせ釣りを試してみようと考えているようだ。結構その魚種によって海底付近からもちろん水面まで上がってくる魚も中にはいますが、比較的海底付近の方がよく釣れるよという魚には重りをつけて船の真上から縦に釣っていく泳がせ釣りをします。ところが海底から海面まで幅広い遊泳層を行く魚っていうのは重りをつけずに B ラインからリーダー直結して横流しの釣りなんですね。まずは重りをつける縦の泳がせ釣りから始めてみる。生き餌の動きを察知する柔軟な穂先、大型魚の強い引きを受け止めるバットパワーがある泳がせ専用ロッド、そして6000番の電動リールを使用する。生き餌をなるべく弱らせないよう手早く針をかけて投入。うまくその水深でついたらいいんだけど、深いところに落っこってったら根がかるんだよね。根が荒いから。基本的な釣り方は仕掛けをそこまで落としたら根がかりしないよう少し巻き上げる。ここは海底の起伏が激しいのでロッドをゆっくり上下させ注意を払う。あとは穂先に現れる生き餌の動きを見て合わせを入れる瞬間を待つ。どうしても130に。潮が速く仕掛けが横に流され根がかりのリスクが高くなってしまっている。重り重たくすんか。今ブルはいないです。ダメだ。130、140までいっちゃうんだよね、一発目が。
高橋さんは重りのウェイトを上げて対応することも考えるが、ここは心機一転、仕掛けを変えて横の泳がせ釣りを行おうと口永良部島の浅場に移動する。ここから横の泳がせ釣りです。今度は P ラインに糸を結んで、はい、そこに針を1本つけただけです。重りがないので横に泳いでいきます。この重りがない分室味も自由なんで、大きい魚が来ると勢いよく逃げていくんで、この出ていく糸の勢いが急激に速くなったり勢いを増しますよ。さーっと60メーター70メーターぐらいまで横に流していって、でまたゆっくり引き戻してまた流す。なぜならばここ水深浅いんですよ。70メーターのところで食って魚が下に下がってたけども、海底2、30なので、もう根ずれ海底付近についてるから、あんまり遠くまで浅いところは流さない。しばらくすると穂先に室味が逃げ惑う反応が伝わる。あ、暴れてる。超えた。ああ、出た。取られたかな。まだ来るかもよ。引っ張ってんと残ってんから、餌がほらゴンゴンってやってんでしょ。なんか追いかけてくればいいけど、磯マグロかなんか。まだ生きてる。まだ泳いだ。ああいう弱った餌の場合は、餌が弱ってるんで食いつきは悪いかもしれないけど、ひらひらやってんところ下からボーって洗ってきてバーンってやるような光景を見れる時があるんで。食ってんだ。何や、入れてくるぞ。すごい。旗じゃない、旗。下に行ったから。おお。下がります。やった。オッケー。よほー。ファーストヒットはなかなかお目にかかることができないコクハンアラ。水深が浅いところで何メーターですか？浅いところで10メーターぐらいですね。はい、20から10で落とし始めが30超えたとしても、はい、横泳がせで旗が来るっていうのは珍しいですね。なんか普通の人に考えるとなんて思うけど、はい、でもこういった旗も水面で餌食うんでしょ？そうですね、食いますね。いやー、見事いい旗だ。威風堂々とした魚体は16キロ。思わぬ場所で思わぬ相手と遭遇。コクハンアラに続いてヒットさせたいところだが、残念ながら浅場ではその後反応なし。場所を移し深い水深で縦の釣りを行う。餌が大きいと結構重たい重り使うんですね。この重りは必ず船べりではなくて、こういった船の中で、できればこういうところに固定しとく。でこの遊び、足にバンと引っ掛けてバーンとなるようなことがないように、この遊びもなるべくたるみを取って張っておけば絡まらないので、足に引っかからないので、こういった釣り場周りの糸のたるみ遊びなるべく少なくして、で通る人がいたら声かけてね。
縦の釣りも思うような当たりが得られない。気がつけばもう夕方。残り時間が迫り、港に戻りながら実績のある場所を攻めることに。はい。この日はここまでかと思われた直後、穂先に小刻みな振動が伝わる。ドラグ調整しながら、ガンガン巻かなくてもいいんで、自分の体力に応じてこのレバーを調整しながら。見えました、カンパチかな。とにかく糸も太いし重りも重たいので、あんまり無理しないで切れ長。よし。初日最後に手にできたのは10キロほどのヒレナガカンパチ。明日への弾みとなる一匹。明るい希望を胸にこの日の釣りを終えた。釣り2日目。昨日は風が少し強かったが、この日は海も落ち着き、夜明け頃に出船。水深200メートル。昨日と比べると随分深い。下がね岩盤だから水深がだんだん深くなっていくから、あんまり上げることはない。勝手に水深が深くなっていくんで、餌は海底から離れるから。といってこのイケエサのモルアジが暴れないから、あまりじっと一ところで待っているよりかは、ちょっと広範囲を餌の位置を変えてみる。その作業はただクラッチを切って海底に一旦重りをつけて、また巻き上げるだけ。ゆっくり。はい。高橋さんがとにかく意識しているのは根がかりをさせないということ。これが基本であり重要な課題。やっぱ魚が食う時間帯にしっかりと魚が食うであろう確率の高い場所に餌持っていくことが大事なんですね。それは今船長たちは魚群探知機とかこれまでの経験則 GPS で見てますけども、釣り人はそれはお構いなしに自分の足元に仕掛けを下ろしていって、でその水深に対してどの辺まで棚を切っていくかっていうのを自分で探っていくんですけど、その時にまず一番厄介なことは、今からいいよって時に根がかりしたら、もうその時点ですごい大事な時間をロスするわけですよ。仕掛けの交換から何から。とにかく根がかりがしないように水深を見ながら、流れの速度を見ながら、さっきまではまっすぐ降りてたから、70メーターで海底までついてましたが、流れが速くなったことによって70メーターはまっすぐ降りなくなっていく。ハスになっていけば海底までつかないですよね。多少この遊びが出てくる。この遊びを追加して糸を送った時に海底付近の岩に引っかかってしまって根上がり、一番いい時間帯来ました。チャンスを逃すんで、自分が一番泳がせで注意してるのは、肝心な時につまらないミスをしないこと。そのつまらないミスっていうのは一番厄介な根上がりです。口永良部島まで船を走らせ、別のポイントを探る。
124だから90ぐらいから深い竿を手で持つ。そうすると降りてく魚が、下にでかい魚がいると怖がって暴れたり降りたくないから上に向かって泳ぐので、この降下スピードが少し遅くなる。そうするとね、心構えとしてそろそろ来るかな、当たるかなっていう、ある程度予測できるといいですね。いろいろなイメージをして釣りを進めるが、なかなか当たりが来ない。わあ、なんかあれだよ、カツオがほらぴょんぴょんぴょんって、ほらだんだん魚が回ってくるのかな。これが吉兆だったのだろうか。ほどなくすると仕掛けを上げた時、穂先が大きくしなる。いや、おお、なんだった今。おお、やばいやばいやばい。すんごい曲がり。これは無理しない方がいいな。うわわわわ、手袋しよう。手袋しようと思ったら食って、すっごい曲がりだったね。こっから曲がったでしょ。おーい、そんぼだ、そんぼ、でかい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 。よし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 、これはでかい。これ今まで釣ったやつの中で一番でかいかも。よし、待ってよ、うまいこれ。おーい、これでかい。これはおお、いいやつだ。頭からよっしゃ。壮絶なファイトをした相手はなんと47キロの磯マグロ。手に汗握るスリリングな時間を楽しんだ。太ももにずっしりくるのか、魚の体重が。やっぱうまくキーパー使わないと、あれだけの魚なんで、上手にキーパーのこの受け、この部分にこのロッドのバット部分をね、うまくたまに置いて、でフォローしながら、で巻いてくるなと思ったら一回きちっとキーパーかけて確認したら、これ離さないで必ず乗っかって手をかけてねじれていく、反対側にフォローしながら。まだ時間はあるので、達成感に浸るのはほどほどに、すぐに次の魚に備える。大物を狙う泳がせ釣り。風が弱く波も比較的穏やかなので、いろいろなフィールドに行くことができる。そこで高橋さんは足を伸ばして、大型魚の宝庫として名高いトカラ列島の近くまで向かう。90。よし。船長、この水深だと何が食う？このカンパチとかクエとか以外だったら。不吃其他鱼类。ちっちゃいな。どんどん上がってきた。あらららら、引き出した。そんなわけがないよな。あのでかい餌は一口だったから。
カンパチだ絶対。多分カンパチ浮くよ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 。背中が茶色い。これからちょっといい時間を迎えると思うんで、続けてサイズアップ狙っていきたいと思います。これでまた18キロ17キロぐらいですね。いいよ。ああ潜ってった。この海域ならまだまだ上を目指せる。来るよ来るよ。来た。ちょっとゆっくりね。ちょっと休憩しながら。おお。見えた。おお。ちょっとサイズアップ。今度のカンパチは20キロオーバー。急に魚が釣れ始めて、釣れの時は意外と普通に当たり前なことやってればバンってかかるんで、うまく食います。頑張りましょう。何メーター？97。こまめにロッドを上下させ、根がかりさせないよう努める。チャンスタイムをしっかり生かすことが大切だ。もう魚の方が積極的になるよね。釣り人は釣れない時に釣り人側が積極的になるけど、釣り出したらもう釣り人よりも魚の方が積極的なんで、そういった時間帯にちゃんといろんな仕掛けの段取り、傷があったり、針の先がちょっとこう弱ってきたら、鋭くなくなってきたら交換するとか、必ず準備をしとく。万全の状態でいい時間を迎える。ハリスの傷とか P ラインとリーダーの結び目とか、そういうのも全部食えない時間帯にしっかりやっとく。釣り終了の時間が近づいてきた夕方、フィナーレを飾るにふさわしい強烈な引きが高橋さんを襲う。おかしいよね。やばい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 。動けない。今一度何が起こったかご覧いただこう。最初に合わせを入れた時、ロッドにテンションがかからなかったため合わせきれなかったと思い、手を緩めた瞬間、魚が猛烈な強さで一気に引き込み、不利な体勢に持ち込まれてしまった。立て直しを図るが相手の力が一歩上手、再び不利な体勢に持ち込まれてしまう。見えるよ。20。おお。カンパチかな。カンパチだね。おし。サイズアップしたね。サイズアップですね。よー、きれいきれいきれい。よっしゃ。いえ。せーの。よっ。おっしゃ。いった。最後に来ましたカンパチ。朝釣った磯マグログンときたけど、これも太ももに来ますね。エキサイティングな駆け引きを楽しませてくれたのはおよそ25キロのカンパチ。これまでさまざまな巨大魚を手にしてきた高橋さん。しかしまだ大物釣り師としての欲求は尽きない。
その魚種でこんなにでかいのがいいんだなっていう大きさのものを狙っていくんですけども、例えばカンパチという魚、僕は16歳ぐらいの時に見たのが100キロぐらいあったんですよ。100キロの測りを超えたカンパチが漁業組合の競りの場所に置いてあってですね、それ見た衝撃はあまりの大きさにびっくりして、何キロあるのって言ったら100キロの測りで測れって言うんだ。いまだにそれ超えた魚見たことないです。この魚種にしてはこんな大きくなんだねっていうのをいつかいろんな魚種で釣っていきたいなと思いながらいろんな釣り場に通ってます。屋久島の周辺海域はポテンシャルが高く、無限の可能性を感じさせてくれる。泳がせ釣りが憧れの大型魚へと導いてくれると信じ、高橋さんはこの海に戻ってくることだろう。